試合終了。はい、こんにちは。今回は地元のボクサーに忖度したレフリーが試合をストップしないためめった打ちされたり悲惨な最後を迎えた試合を紹介いたします。勝間選手を破った3ヶ月後、渡辺選手は敵地韓国に乗り込んでユンソクハンを相手に防衛戦を行いました。渡辺選手は実力差がありすぎるからか、この試合でも一方的な展開となり、初回に右フックで、第2ラウンドには左ストレートでダウンを奪いました。起き上がった挑戦者に対し、落ち着いて連打を浴びせ、挑戦者の反撃も簡単に防御し、カウンターの右フックで、この試合3度目のダウンを奪いました。25勝 17KO1 敗の渡辺選手に唯一黒星をつけたキム・チョルホはユン・ソクハンのセコンドにつきましたが、キム・チョルホのアドバイスも虚しく、渡辺選手は次々とダウンを奪っていきました。渡辺選手が6度目のダウンを奪ったところでユン・ソクハンは失神しました。9ヶ月前にムアンチャイから王座を奪ったユーリは2度目の防衛戦でムアンチャイと敵地タイで防衛戦を行いました。ユーリは第7ラウンドに強烈なダウンを奪い、なおも猛攻撃を敢行しましたが、なんと残り30秒の時に第7ラウンド終了のゴングが鳴りました。そうしたこともあり、タイでタイ人に勝つのは至難の業で、現時点で日本人ボクサーはタイでの JBC 公認世界戦で28試合連続王座獲得に失敗しております。それでもユーリは第9ラウンドに鋭いワンツーで再びダウンを奪い、起き上がった元王者に強烈な右を浴びせました。普段はストップが速いリチャード・スティールは元王者の地元で開催しているということでストップしないのですが、ユーリが殿下の宝刀右クロスを炸裂させると、さすがに試合を終焉させました。17戦全勝の王者ロバート・キロガに23戦全勝のナイジェリア人アキームが挑んだ一戦は、6オンスのグローブが禁止されるきっかけとなった壮絶な一戦となりました。軽量級ながら KO 率が高い両者は序盤から激しく打ち合います。長身のアキームはもっと距離を取りたいのですが、王者キロガがどんどん入ってくるので、アキームは打ち合いに巻き込まれてきました。王者キロガはアキームほどパンチは強力ではないのですが、連打が多く、かなり多くのパンチをヒットさせました。
最終12ラウンドも王者が襲いかかり、挑戦者が迎え撃つ展開になり、そのまま試合は判定決着となりました。判定結果が出た後、アキームは意識を失い、病院に搬送され開頭手術を行いました。そしてアキームはこの試合で引退したのでした。この試合後、ロックオンフのグローブの使用禁止が議論され、今日ロックオンフのグローブは試合で使用されることはなくなったのです。シリモンコンを破って不死鳥のごとく蘇った辰吉陽一郎選手は、1998年12月、3度目の防衛戦で伝説のムエタイ選手だったウィラポンに KO 負けを喫し、世界王座から陥落しました。大きな辰吉コールが湧き上がりました。それでは3人のジャッジをご紹介。辰吉選手は最愛の父久米次さんがご逝去されたこともあり、悲壮感を漂わせウィラポンとの再戦に臨みましたが、序盤から初戦以上に打ち込まれ、第3ラウンドに早くも猛攻を受け、多くのパンチを被弾しゴングに救われましたが、この時点でコーナーまでまっすぐ歩けないほど足に来ておりました。第5ラウンドもウィラポンが繰り出すパンチをことごとく被弾し、立っているのがやっとの状態になりましたが、この時すでに意識がなく本能だけで戦っていたかもしれません。そして第7ラウンドもウィラポンの強いパンチがクリーンヒットし、ダメージが積み重なっていきました。ウィラポンは膨大な数のパンチを浴びた辰吉選手の身を案じ、リチャード・スティールにストップを目で促しましたが、通常ストップが早いリチャード・スティールなのですが、この試合ではなかなかストップしなかったのでした。続けた男、辰吉丈一郎、そういった意味ではお父さんの久米次さんの約束をこの10年間守り通してきたことになるのかもしれません。炎の男と呼ばれた輪島選手は、 WBA 世界スーパーウェルター級王座の防衛戦に、 OPBF 東洋太平洋王者のユージェドを迎えました。ユージェドは37勝1敗地域分けで、目下31連勝と勢いがある挑戦者で、ここまで日本人ボクサーとは20度以上対戦し、すべて勝利していたのでした。第5ラウンド終了でありました。第5ラウンド終了後にパンチをもらった輪島選手は、意識朦朧とした中試合を続け、第7ラウンドに優の重いパンチを被弾し、強烈な右ストレートと左フックをクリーンヒットされダウンを喫しました。ダメージが非常に深刻に見られましたが、レフリーの吉田さんは続行を命じました。通常なら試合はここでストップしなければいけませんが、日本中の期待を一身に背負っていた輪島選手の試合なので、レフリーはストップができず、生も根も尽きるまで輪島選手は戦い、優の連打を浴び続け、最後は力尽きました。
されています。聞いてます。ここに至ったですね、アーテミーカルダーダウンダウンチャンピオンダウン、カナダ川田勝ち、やりました。